もう一週間もだ。ああ、そうか。今日土曜日かもう早いですね。なんか曜日の感覚がなくなりますよね。っていうか、春休みの、年中春休みみたいな生活してるんで、曜日関係ないんですけどね。おいけみさんどうもこんばんは。紅白慣れてたんですかね。どういう感じなんですか今。うちの子のゆずくんみたいになんかうろちょろしてますか家の中。